野台に停まります。安全のため黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。1番線に準急押上行きが参ります。安全のため黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。高野台に停まります。次は杉戸高野台、杉戸高野台です。The next station is 杉戸高野台。次は東武動物公園、東武動物公園です。The next station is 東武動物公園。
とうございました。まもなく東武動物公園です。お出口は右側です。お忘れ物ございませんようお気をつけください。隣3番線には区間急行浅草駅が参ります。区間急行浅草駅先の発車となります。北天神先浅草方面最終列車となります。ご乗りの上お越しください。東武動物公園です。3番線の電車は区間急行浅草行きです。次は春日部に止まります。3番線ドアが閉まります。ご注意ください。この電車準急押上行きで新越川で各駅に停まります。お待たせいたしました。信号管理次第の発車です。
ご乗車ありがとうございます。この電車は準急押上行きです。新越谷まで各駅に停まります。次は姫宮です。The next station is Himemiya. まもなく北春日部です。お出口は右側です。
停止です。ファストです。当番のスカイラインがお目覚めです。ご乗車ありがとうございました。まもなく春日部です。お出口は左側です。ありがとうございます。お気をつけください。2番線の駅から19押上行きです。次は1号線。